海よりブルーな魚が釣れた。青すぎて仰天するレベル。食欲減退。CG だろ？違うの？うまいのかな？青ブダイだろ？普通にいるぞ。こんな青かったっけ？青ブダイにしても青すぎじゃね？青ブダイは顎の力が半端なく簡単に指を持ってかれる。内臓は猛毒。釣るなよこんな魚。いじめ、魚界にも存在していた。悲しいわ。かわいそう。いじめてる側食べたい。見るんじゃなかった。前の水槽におった時のこと思い出したわ。見て見ぬふりの熊の身を許すな。魚くんが言ってたから知ってるぞ。お互い吐いてプラマイゼロかと思ったらいきなり砂かき入れてて草。魚、イキリ女さん芝居太郎。ほんまこれすこ。おは。災害は舐めてはいけない。エクラン注意。鳥、魚食ったろ、ごくん。魚、死にたくない。ブチブチズボ。グエー。なんやこれ草。続き見つけた。1000年前なら伝説の生物認定されてるやろ。こん。すごい壮大なストーリー読みそう。ストーリー気になる。新展開草。宮古島でとんでもない魚が水揚げされる。冷え。色がすごい。臭そう。なんで直立してんねん。山内のビトンのユックやん。あっこやー。ナポレオンフィッシュか。すごく弱そう。怖い。怖い。なんで急に現れたの？ CG やろ？そうなんやろ？釣ってみたいわ。ベルセルクあたりの雑魚怪物にいそうな顔しとる。でか。頭突きで獲物を気絶させて食いそうな頭してるけどそんなことないんやろうな。男の 90% は胸のシミに目がいって魚に気づかない。海外のナマズさん、ちょっと大きい。嘘だと言ってよ。さすがに作りもんやんな、な。瞬きができる珍しい魚ムツゴロウが、海から陸へ上がった人類の進化の謎を解く鍵を握る。ムツゴロウの瞬きは人間の瞬きと同じ機能を持っていることを明らかにしている。この事実は、約3億7500万年前に私たちの祖先が海から陸へと上がることを、可能にした能力が瞬きだったであろうことを示しているそうだ。ムツゴロウさん転生しなんと生きてるじゃないか。目を閉じることができるイコール普通に瞬きできると思ってた。結構びっくりした。車のライトで瞬きするリトラクタブルヘッドライトってのがあった。これは目を引き込めるようになったのか、それとも出せるようになったのか。一生懸命瞬きしてる感じが可愛い。カエルもやるよね。水陸両用では必須アイテムなんでしょ？どでか。全長285メートルのナマズが釣り上げられる。世界新記録更新か？イタリアの釣り人が巨大なナマズを釣り上げた。約40分間の戦いの末に、ようやく釣り上げたのは全長285センチメートルのモンスター級のヨーロッパオオナマズだったのだ。ちなみにこのナマズ、その長さで世界記録を更新する可能性があるそうだ。これは人食ってるね。強力ナマズンを。背中のトゲで真っ二つにされそう。ヨーロッパのやつにはないのかな？モンハンにこんなのいたな。白身魚のフライなんをあげれるかな？100年は余裕で生きてそう。どでか、フランスで30キロの鯉の交配種が釣り上げられる。フランスの湖で釣り上げられたのは、体重30キログラムにもなる巨大な赤色の魚。
ドイツ鯉の一種と、錦鯉の交配種で、西洋ではキャロットと呼ばれている品種である。でっかい金魚だな。でかい魚ってなんか怖い。鯉なの？巨大な金魚に見えるんだけど。キャロットを見てちょっとでも美味しいのかなと思った人、先生怒らないから手を挙げなさい。錦鯉は世界規模で人気だからこの丸っこい大型を導入したらさらなるブーム来るかも。食ってばかりで泳がないとこうなる。豚とサメのハイブリッド？豚の鼻と皮膚を持ち合わせた奇妙な魚の正体は？イタリアで奇妙な形の魚が引き上げられた。丸い胴体に平らな頭と豚のような皮膚と鼻を持つ魚で、まるでサメと豚のハイブリッドかと思うような外観の魚がイタリアの沖合で引き上げられた。この魚の正体は絶滅危惧種に指定されているオロシザメ科のアングラーラフシャークだった。漢字で書くなら海豚かな。鼻息争う。皮膚がオロシザメのようにザリザリなのでオロシザメです。このサメの泳いでるシーンが見たい。イラストやに素材があって笑った。早く海に下ろしてくれ、ブー。海藻にしか見えない擬態上手な魚ゴールデンウィードフィッシュ。周囲に擬態する種ってどうやってそのように進化ができたのだろう。私にもできるならテクマクマヤコン JK になあれ。この魚を最初に見つけた人すごくない？うまく隠れないとダメってことはもしかして大変うまいんじゃないかって疑惑がある。問題は人間にとってうまいかどうかだ。いい出汁が取れそうな形だな。オーストラリアってほんと不思議な生き物多いな。自分の体色に合った色の海藻がわかるってすごい。すげえ。どうやってここまでのデザインになったんだろう。もう魚というより海の妖精みたいだ。海藻と間違えて食われたりしないのかな。金魚層ならぬ金層よ。オーストラリアの海岸に打ち上げられた謎の魚、未だ正体わからず。オーストラリア、ニューサウスウェールズのタスラに住む人が朝方散歩をしていたところ偶然発見したというこの魚。その正体が専門家にもわからず、世界中の学者たちの間で波紋を呼んでいる。オーストラリア博物館の見解によると、ヤリガレイ属の妖精の一種である可能性が高いというが、未だに正体は分かっていないという。さかなクンさんにお願いしよう。酒屋のおつまみコーナーで見かけるぞ、こういう干物。あーこれね、日本酒によく合うやつだ。適当。専門家魚よ。なんだろ、僕ワクワクするな。頭がエイで体はサメ。愛媛県で水揚げされた金魚の正体は？愛媛県で水揚げされたこの金魚の体長は 1.8 メートル、幅は1メートルほど。頭部は平らで体の前半分はエイの形だが、尾びれは棒状ではなくサメのよう縦に長い。実はこの魚、熱帯から温帯にかけてに生息するシノノメサカタザメという魚だそうだ。グレコかと思った。普通に水族館でも飼育されてますね。シノノメ、もしかしてこの種の発見者は博士？エイも昔は普通に魚の姿してたんだろうか。ああ、あいつね、震え。つい癒されてしまった。エイが魚を食べる姿がウルトラマンで出てくる怪獣みたいでなんか可愛い。一旦もめんかな。これでもなさそう。ビグモンよりはジャミラノが近い気がする。サンリオのシナモンが悪に目覚めたらこんな感じかな。すげえうまそうに食ってるように見えるわ。コイン食べる貯金箱にそっくり。当たり目食べてるおじちゃんにしか見えない。ミラーマンに出てきた怪獣アイアンに似てる。どちらかというと常人バロムワンに出てくる怪人。どちらかというとうちの母ちゃんに似てる。猫2匹 vs 魚1匹、その結末は？コイキングや。魚は多分フリスクを食べたんだ。これは見事なこっちみんな。このまま殺されてなるものか、せめて一矢報いて死んでやる、と魚が思ってたかどうかは知らないけどいい一撃だった。ワイも飛び上がるほどビビりました、ふんぬ。クソワロタ。
そっちかい。って大声で突っ込んでもうたわ。故意にやったな。猫、ビビったわけじゃないにゃ。これが釣り竿を使わず魚を釣り上げる高等テクニックにゃ。海底神社の主、コブダイのよりこさん。25年来のダーリンかっこ人間にスリスリチュッチュ。感動した魚にも感情とか知性あるのか。そう思っていいよねこれは。顔が人間っぽいね。こういうのって大抵餌付けしてるもんだけど餌もあげずにただ遊んでるだけで懐いてるのはすごいな。まさにシーマンだね。顔はより子っていうより東国原秀夫だけど。魚も幼稚園児並みの知能を持つと言われてるけどそれ以上だと思う。より子さんおっさん顔だけど可愛い。ラブラブすぎて見てるこっちがちょっと恥ずかしくなったぞ。より子さん顔でっかいなぁ。寿司が食えなくなるなぁ。リアルにもかな？たらいに入れられていた魚、道路を飛び跳ね排水溝へ突入し脱出成功。すげぇ。バイタリティすげぇ。生き物は本当にいつだって必死で生きようとしている。だから無益な殺生は絶対にしてはいけない。日本だと普段は下水処理場にさようならすることになるが海外だと逃げ切ったのか最後が気になる。イワナは山登るっていうしね。イワナはもっとくねくね移動だけど。ファンタシウスさんですかね。ファイティングにも。なぜ誰も動物のお医者さんのシーザーネタに触れないのか。誰か釣った魚を地面に置いて水のある方へ行く確率とか調べてみてほしい。ちょっと面白そうじゃね。海のトワイライトゾーンに生息する美しいグラデーションカラーの魚、実は新種だった。この魚を糸引きベラ族のレッドベルベットフェアリーラスと混同していたという。今回認定された新種にはサライラブルスフィニフェンマーとの学名が授けられた。以前から知られていた魚で一般にはローズベイルドフェアリーラスと呼ばれている。直訳すればバラのベールをまとった妖精のベラという意味だ。綺麗だなぁ。水槽映えしそうだ。配色もグラデーションも素晴らしい。うっとりするほど綺麗だなぁ。海の生き物を扱うショップに高値で売りつけて儲けようとする輩がいなきゃいいけど。バラのベールをまとった妖精とか、素敵すぎるネーミングですよね。